古くて鈍ったノコギリを今すぐ捨ててください。ドイツ製の電動チェーンソーを試してみましょう。このチェーンソーはサメの歯のように鋭く、切断効率が瞬時に5倍になります。ドイツの第3世代 SK6 合金素材を使用しており、非常に鋭利です。直径40センチの木でもわずか8秒で切り落とし、まるで豆腐を切るかのようにスムーズです。このノコギリのデザインは非常にユニークで、刃が3面に交互に配置されており、両側に刃を開き、中央には迅速な配血層がありますので、使用時にスムーズで引っかかることなく、切断速度も速くて、力がいりません。表面はテフロン加工されているため、長年の使用でも錆びることがありません。ハンドルは人間工学に基づいたデザインで、一日中握っても疲れを感じません。コンパクトで折りたたみ可能なので、持ち運びも便利です。庭や果樹園の剪定、アウトドアでの伐採にも非常に便利です。現在メーカー直販で1台8880円。キャンペーンは残り2時間だけですので、お気に入りの場合はお見逃しなく。